焚き火とは不思議なものだ。ある時は獣を遠ざけ、食事に戦いに。火には太古の記憶が揺さぶられ魅了される。ある学者は言う。焚き火には F 分の1の揺らぎという自然が醸し出す波があり、それに人々は癒されると。安堵と癒し、興奮と情熱、さまざまなエネルギーを火から感じ取ることができる。人は時に火を前に未来を夢見、希望を語り、思想にふけり、過去に思いを馳せる。